大暮川新井関屋と大暮川は、岐阜県安八郡和野内町と海津市、養老郡養老町を流れる木曽川水系の河川。長良川から分流し、伊比川に注ぐ一級河川である。岐阜県安八郡和野内町と海津市境付近の長良川が水源。和野内町と海津市の境を成しており、海津市平田町今尾付近で伊比川の旧河道と合流し、 海津市と養老群養老町の境で伊比川に注ぐ。川の北側は福塚林中、南側は高須和中である。堤の上には全長約7キロメートル渡って桜が植えられ、春には花見客で賑わう。海津市平田町丘付近より上流は巡洋河川、下流は一級河川に指定されている。長柄川の洪水に悩まされた。 高須和重の住民が1620年に勝賀川から今尾まで新川を掘った。これが大暮川である。大暮川が完成すると長良川の水の多くが大暮川に流れるようになり、今度は伊比川流域の洪水の危険性が増した。伊比川流域の住民が願い出て、1751年に長良川との分流点に食い荒石を築いたが、効果があまりなかった。 さらに、薩摩藩が行った法力治水で南高寺の末、1755年、大暮川荒井関が完成したが、これも大きな効果を上げられなかった。大暮川は1899年オランダ人技士のヨハニスで、霊家監修の明治改修工事で長良川と完全に締め切られた。ありがとうございます。